イチゴでポップコーン作る。うわまた真っ赤なポップコーンができると。いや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 、凝りませんね。あ、ですよね、やっぱりそう入れますよね。この葉っぱどうするんですか。これはだから後で美味しく食べましょう。こんなもんすか。崩した方がいいのかもしれない。あの動画どうでしたっけ。潰してないです。潰してない。ちょっとじゃあこのイチゴ潰していきましょうかね。結構果汁出ますね。結構煮詰まってきました ね。色は確かに赤いですね。やばい、ちょっと焦げてきた。白い煙が出てきた。やばいですね。完成に近いということです。ただいや、油入れたんで普通のポップコーンできると思ったんですよ。あ、ちょっとこのイチゴ食べてみようかな。うん。あー。下手は食べない方がいい。あー、ショック。今日も失敗でした。